想像してたより普通だった。皆さんこんにちは、メイクアップアーティストのチェ・ヒダカです。今日の動画はこちら。はい、すんごくワクワクしませんか？私ワクワクの塊。最近私がね気になっていた商品たちをザザッと購入して、今日のこのルック仕上げてみました。ベースメイクに至っては本当に最新アップデートバージョンの崩れにくいベースメイクをお伝えできるんじゃないかなと思うので、気になる方はぜひぜひこのままご覧ください。どうぞ。今日のベースメイクもちょっとね何日か試してみてるんだけど、かなり崩れにくいです。まずは下地、はい、こちらです。もうねみんな大好きプリマヴィッサのスキンプロテクトベース皮脂崩れ防止下地ですね。それのトーンアップバージョンが出ました。 SPF20 の PA2+。 あれ、こんなに低かったっけ。プリマヴィッサ皮脂崩れ防止下地、そうだね、両方とも SPF20 なんだ。なるほど。なんかそういうことを考えると、ごめんねちょっと話長くなっちゃったけど、マキアージュのドラマティックセンサーベース EXUV+ の方が SPF 値も 50+ の PA4+ でしょ。でロングラスティングだから、うん、今から進めるんだったらマキアージュの方を進めるかなっていうふうに思います。ただこうやって比べてみても分かるんだけど、マキアージュの方が若干あの粘度が高い感じだよね。プリマヴィッサの方がすごくサラーと流れる感じがします。まあなんか保湿力の違いかなって私は思ってるんだけど、マキアージュの方はとってもね保湿力感じるので、であのラベンダーカラーもマキアージュの方が本当によりラベンダーに近い感じで、プリマヴィッサは従来のピンクベージュに若干ラベンダーカラーを足した感じなので、よりナチュラルな仕上がりを求めている方はプリマヴィッサいいんじゃないかなと思います。じゃあ半眼塗ってみようか。今半眼塗ってみたんだけどこんな感じで、自然なトーンアップっていう感じなんだよね。ちょっとじゃあこっちマキアージュ塗ってみようか。やっぱりマキアージュの方はよりねラベンダー感があるので、透明感を求める方はうん、マキアージュの方がいいのかなっていう感じです。あとはもうなんか肌との相性かな、好みだと思います。私的には両方ともいい。なんかごめんね、あの白黒つかなくて。はい、そしたら次はねファンデーションいこうと思います。こちらコフレドールのカバーステイウォータープルーフファンデーション UV です。私はねこれ02番標準的な肌の色っていうカラーをつけてますね。ちょっと面白いポップなパッケージで目を引かれて購入してみたんだよね。あとちょっとねあのコメント欄で確かこれ使ってみてくださいっていうリクエストもあったなと思って購入して使ってみています。でね、テクスチャーがスティッククリームファンデーションがここに入りましたみたいな感じ、なんかの商品でもあったんだよな。マジョマジョかな、マジョマジョ、昔確かこういう固形タイプのものがあって私好きで使ってたのを思い出した感じがしました。はい、こんな感じでまあまあねカバー力もあって綺麗に仕上がるんじゃないかなと思います。ただこういうね固形のなんていうのクリーム状バーム状のファンデーションってちょっとね毛穴のこの入れ込み方注意してあげないと、なんかねこの毛穴にだけ埋まってる感じに見えちゃうことがあるので、その毛穴を綺麗につけてあげるのがコツかなって思います。どうしても毛穴に埋まって見えちゃう人はこういうファンデーションブラシを使って、その毛穴のさこういうところにまでつけてあげるような感じのイメージで塗布してあげると綺麗にね均一につけれるんじゃないかなと思いますね。特にツヤ感が出るわけでもなく、まあ、マットセミマットな感じかな。でこの子の売りはですね滝汗プルーフファンデっていうことで、酷暑滝汗そしてマスク、メイクの悩みが増える過酷な環境下でも美しさへの自信を崩さない、カバー効果が持続し崩れにくいタイプのファンデーション、綺麗が続く滝汗プルーフファンデが新登場ということですね。全3色展開で気温35度でも崩れない SPF33
PA3 プラスウォータープルーフ下地おしろい不要ということで、まあ、つけてるんだけどかなり落ちにくいと思います。で、私ねホットヨガ行ってるんだけど、行ったことある方はわかると思うんですけど、なんか35度から、まあ、40度いかないぐらいまでの室内の中でずっとねヨガするんだけど、もうめちゃくちゃもう尋常じゃないぐらい汗出るのね。なのでまあすごくいいチャンスだなと思って今日使うコンビネーションで行ってみたんだけど、本当にね崩れない。あのね、滝汗をかくからちょいちょいねタオルでこうゴシゴシはしなくてもポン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 拭くんだけど、その摩擦にも耐えてくれて、なんだろう、汚くも崩れないし、めちゃくちゃいいなと思いました。これからヨガのホットヨガのクラスを受けてきます。さっきメイクして今日メイクのリップ落ちちゃったけど、メイクは汗はかいてるけど綺麗についてます。終わりました。右側にはこのね、今のところちょっと最近ではかなりロングラスティングなんじゃないかなっていう風に思っているこの3点を使ってメイクをして、左側にはこの秋冬とか乾燥の季節はとってもいいんだけれども、夏場は崩れてしまうっていう、その崩れにはそんなにね特化していないエトボスのこの下地とクッションファンデーション、それからパウダーを使って今この簡単なルックを仕上げています。これでちょっと運動して汗かいていきたいと思います。で、ホットヨガのスタジオはやっぱりね、いろんな方のプライバシーがあるので、本当に人がいない時じゃないと撮影ができないので、まあなんかその後がっつり撮影できるかわからないんだけれども、自分の目で確かめてこれればなと思います。では、はい、ヨガが終わりました。どうかな、意外と崩れ、まあちょっと鼻とかは分かるけどテカテカしてる感じ、こっちはやっぱりマットだね。あとね、この間あの川に遊びに行った時があったんだけど、その時もかなり外暑くて本当にね滝汗かいてたんだけど、滝汗がね、滝汗プルーフっていう意味は滝汗が出ないという意味ではないと思うんだけど、そう、あの汗は出るんだけど弾いて出てくれて崩れないっていうのが本当にね持続してくれたので、優秀なコンビネーションだと思います。メイクをして3時間昼寝をした。このファンデーションはウォータープルーフで崩れないらしい。下地も、うん、崩れてないよ。崩れてない。うん、お、かわいい。切れたよ。ありがとう。じゃあ暑い中お汗をかいて釣りをしております。でもファンデーションは落ちて、落ちてないで。すごいわ。ほんと良い感じ。ほんと最近崩れにくいもの多いね。なんか自分の肌がそうなってきてるのかどうなのかわかんないんだけど、私的にはね崩れにくいなっていう風に思います。で、ファンデーションのね仕上がりにいいなと思ってつけてたのはイニスフリーのノーセバムミネラルパクト、このねコンパクトタイプです。今まで私ルースタイプを使用したことがあって、あのルースタイプはプチプラなのにめちゃくちゃねサラッサラで、あの HD パウダーみたいな感じで効力もあっていいじゃんっていう風に思ってたパウダーなんだけど、まあいろんなパウダーに押されて使わなくなってしまったっていうのと、あとやっぱり最近はねその固形タイプがいいなって、なんかすごく便利だなと思って、あのなかなかね使わなくなってしまったっていうのもあるんだけど、固形タイプはねずっと気になってたの。それで使ってみたらやっぱりよかった、よかった。こんな感じでね真っ白のパウダーなんだけど、あのついてくるこのパフでつけてもいいんだけど、今日はちょっとこのブラシを使ってつけてきます。このパウダーはね本当にみんな知ってると思うけど本当に優秀なので殿堂入りみたいな感じになってるから、
改めていいよねっていう風に押す機会はなくなってしまったんだけれども、改めてこのね固形タイプに至ってもいいなっていう風に感じてます。崩れにくいねあのベースメイクって今まで何回かお伝えしてきてると思うんだけれども、最近最新のアップデートではこの子たちも崩れにくいなって思ってます。はい、そしたら眉毛いこうかな。眉毛はねこれねリンメルさんからいただきました。リンメルのブロープロマイクロペン、私はこのブロンドっていうカラーを使ってみようかなと思います。もう一個カラーがあって002番のハニーブラウンっていうカラーもあるようです。で開けてみると、あ、フェルトタイプなんだ。どうなんだろうね。なるほど。極細筆アンドリキッドだから自然な毛流れ、汗こすれに強いロングラスティング設計、自然なカラーということで、ちょっとねつけていってみたいと思いますよ。これでロングラスティングだったら今日のメイク最強じゃない。マジか、取れてなかった。今こちらの右側この001番で仕上げてみたんだけど、かなりね発色とこの液量のバランスが絶妙だからめちゃくちゃ自然に描けます。フェルトちょっとね太いのかなって思ったんだけど、そんなことない。綺麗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 に描ける。では002番のハニーブラウンっていう方も使ってみようかなと思います。こちらの方がなんか赤みが入ってるブラウンのような印象です。つけてきます。あ、うん、赤いね、赤いし濃い。はい、こんな感じどうでしょう。こちらは002番のハニーブラウン、私はねどっちでもいけるかなという感じ。クールな印象だったら001番、ちょっと柔らかみを持たせたいな、濃いめに出したいなっていうのであれば002番っていう感じで使い分けれるかなって思います。両方ともすごく自然にかけて綺麗。じゃあ眉マスカラをして戻ってきます。はい、それではアイシャドウいきたいと思います。これ私も待ちに待ってました。まだ開けてないのこちら。はい、これはねアワーグラスの新作でキュレーターアイシャドウっていうこのアイシャドウパレットと、このねパンに入ってるアイシャドウが自分でねカスタムできるっていうシリーズです。で私はこの5色入るタイプのパンを購入してみました。こんな感じで、なんていうの、アルミっぽい、鉄っぽいって言ったらいいかな、金属でできたパレットになっててめちゃくちゃ可愛いね。マグネットじゃないんだね、なんかパコってはめるタイプなんだ。なんかそして思ったより小さい。で私が選んだカラーたちがですね、まずはこのねマットの MOD っていうカラー、これはね私がね大好きなカラーでしょ。こういうマットのボーンカラー、なかなか日本だと売ってない。あ、なんか想像より小さい、でも可愛い、めっちゃしっかりしてる。はあ、なんだろう、レゴみたい。でこれを、あ、はまった、カチッて言いました。はい、はめました。次はですねネオっていう、これもねマットカラー、綺麗なカラーじゃない、うん、このカラーを。次はちょっとねクールなドーっていうカラーです。これもマット、どんだけマット好きっていう感じなんだけど、こんな感じのカラーめっちゃ綺麗でしょ。これを入れました。そしたらやっとシマ B っていうカラーですね、シマカラーです。これは、はっ、思ってたより濃いかも。なんかね結構もう私が見た時点で売り切れていて結構人気っぽいですよ。で最後がこのアークっていうマットのブラウンです。綺麗だなこのカラー。はい、私がキュレートしたのはこんな感じのカラーです。はぁ、綺麗。なんかすごくこれ斬新、革新的って思ったんだけど、よくよく考えてみると私がねメイク始めた当時にメイクアップキークとか、あとマックもそうだけどパンっていう風に呼ばれるこういうシングルシャドウでね発売してる会社結構多かったんだけど、それのね形をなんていうの、ファンシーにした感じって言ったらいいかな。そして一個一個ちょっとね高いです。これ全部作るのに2万ぐらいかかってるので、なんかコレクターズアイテムだなっていう風に思います。でもちょっとね一個一個使ってみないと分かんないから、まあ何とも言えないんだけれども、ちょっとじゃあ使ってってみます。まずはこのネオを使ってみようかな。ネオをブレンディングブラシにとって
フリーズに入れていきます。おお、綺麗、発色めちゃめちゃ綺麗です。今のところブレンドもしやすい。そしたらこのちょっと暗めの銅っていうカラーをちょっと小さめのブレンディングブラシにとって目尻に入れていきます。めちゃくちゃ綺麗だな。なんだっけな、メイクアップギークのクレームブリュレーだったかな、なんかそんな感じの懐かしい感じがする。そしたらね、下まぶたにも同じように入れていきます。そしたらこのね B っていうシマーカラーを、指がいいかな、指にとって、あ、ついたついた、塗布していきます。あー、なんか思っていたジャストのカラーではないけど綺麗。なんだろう、ちょっと銀の変更、銀のパールかな、なんか面白い光り方してる。おえー、そしたら最後このアークっていうマットなブラウンカラーを目尻に入れて締めてきます。本当はねこのもう一個ブラックのカラーが欲しかったんだけど、もう入んないからさ12色とか入るやつがいいな。はい、こんな感じかな。ちょっとじゃあブラシを濡らしてアイライン引いていきます。こんな感じ。じゃあちょっと左目も仕上げて戻ってきます。はい、両目仕上げてみました。じゃあ最後にこの MOD っていうボーンカラーを平筆にとって、この眉山のところ、はっ、綺麗、ハイライトしてきます。めっちゃ綺麗。そしたらマスカラをして戻ってきます。はい、マスカラをして戻ってきました。どうでしょうか。まあね、久しぶりに海外のアイシャドウでこういうシングルシャドウを集めたものでルックを作ったので楽しかったっていうのはあるんだけど、なんか想像してたより普通だったメイクアップギークとかカラーポップのシングルシャドウを使ったことある人は特に驚きはないんじゃないかなと思います。ただ一つ一つ品質はいいです。カラーに至ってもすごくね絶妙なカラーだと思うし、ブレンドもしやすいし、粉質もすごくねパサパサしてなくて、マットに至ってもシマーに至っても若干ねしっとりしつつも綺麗にねブレンドアウトできてめちゃくちゃ使いやすいと思います。私はねアワーグラスが好きっていうのと、このパレットがプラスチック削減になっていいなとは思うんだけど、まあどうなんだろうね。もう私が海外から輸入してる時点でかなり CO2 出してるなとは思うんだけれども、でもいろんな長い目で見るといいのかなというような感じです。なんせなんかコレクターズアイテムだと思う。うん、一個一個のこのパンの感じ、シングルシャドウをすごくゴージャスにした感じ、言ったらなんかシューのアイシャドウ、シングルシャドウとかもともそんなにね変わらないと思うんだよね。ただただここのパッケージの部分を豪華にしてこんな感じで魅力的になっている商品だと思います。そしてまんまと魅力的だと思って購入していますそんな感じ、一つ一つの品質はとってもいいです。そしたらなんかね多分ね目元が今日いつもより濃いので眉毛がこれだと薄くバランス取れてない感じに感じると思うんだよね。なのでさっきのねアワーグラスのパレットに戻ってここら辺の2つを混ぜつつちょっとね眉に足してきます。目元が濃い時は特に眉毛がね置いてけぼりになりがちなんですよね。なので最後バランス取れてるか眉毛見てあげるといいと思います。綺麗じゃない。そしたらチークは今日特に新しいのがないので、ローラメルシエのカラブラッシュカラーインフュージョンの13番、このカラーつけていきます。そしたら最後リップ、私これ楽しみにしてました。はい、セザンヌのウォータリーティントリップから04番のキャラメルオレンジ、05番のプラムレッドっていう新色が発売されました。これをつけていきます。じゃあ最終的にはキャラメルオレンジで仕上げようかなと思うので、まずは最初にこっちのプラムレッドつけていきます。
イヤホン、イヤホン、イヤホンあっちにあるわ。うん、頑張って。ありがとう。わわ、上品。はい、まずはプラムレッド、こんな感じ。まさにパッケージと同じような仕上がりになるね。ちゃんとあのアンダーに何だろう、白身もあるので、あのバーンっていう何だろう、すごく鮮烈なカラーではなくて使いやすいと思います。あ、いいねいいねいいね。今のシーズンも可愛いけど、冬とかも可愛いよね絶対これね。秋冬可愛い。はい、そしたら次はキャラメルオレンジ、こちらで仕上げていきます。ちょっとこれ期待大。前回発売されたこのね03番もすごく綺麗な色なんだけど、今回は04番、かなりねビビッドにオレンジが増している感じがする。うわあ、はい、03番キャラメルオレンジつけてみるとこんな感じです。結構今あの分かりやすいようにベタ塗りをしているので濃い感じに感じるかもしれないんだけれども、これをちょっとだけティッシュオフしてあげると、うん、こんな感じでトーンダウンして、なんか透け感もあってよりつけやすいのかなと思います。はい、仕上がりはこんな感じです。はい、いかがでしたでしょうか。特にこのベースメイクのコンビネーションは本当最新の最新のバージョンで、あの崩れないなっていう風に思っているコンビネーションなので、今まで紹介したものでなんかまだ物足りないっていう方はぜひこのコンビネーション試してみてください。とってもいいと思います。ここでもね、いいパフォーマンスしてくれると思うんで、うん。それから、まあ、繰り返しにはなっちゃうんだけど、アワーグラスのものは本当にね、コレクターズアイテムのような気がしています。うん、なんか大々的にもうこれいいからみんな買おうみたいな感じにはアナウンスはしないかなというような感じって言ったらいいかな。なんかやっぱり自分にねしっくり合うカラーを見つけるって結構ね大変なことかなっていうふうに思うんだよね。私昔流行ったメイクアップギークとかのシングルシャドウを集めてる時に結構思った、それ、あれなんかしっくりこないなと思って、こういろいろ集めてるうちに大量になっていくっていうのがあったんだけど、あの子たちは結構安いんだよね。1個6ドルぐらいだったかな。うん、結構ね集めやすい価格なんだけど、この子たちに至っては結構するんだよね。ちょっと後で値段載せておくね。これで2万円ぐらいにはなっているので、なんか大手を振って間違ってるかな、もういいよっていう風にはおすすめできないかなとは思うんだけれども、もちろんアワーグラス品質です。一つ一つの品質はめちゃくちゃいい。粉質に至っても全くね文句はないし、ブレンドのしやすさもね、もう見てもらったらわかるんじゃないかなと思います。サササッって本当に素早くアイメイクができると思います。でマットばっかり結構似たようなカラー集めたねっていう風に思うかもしれないんだけども、やっぱりねそれぞれトーンのニュアンスとかが違って、この子たちを使ってあげると綺麗なねグラデーションアイズが作れると思うし、今回私がね作ったこのコンビネーションはとってもとってもおすすめです。あとセザンヌのリップ、これはね本当にいい、買ってね損はないと思います。今までの歴代の1、2、3から集めてみるとこんな感じかね。もう本当に使いたい色ほぼほぼ揃ったんじゃないかなっていう感じはあるんだけど、私だったら何かな、もうちょっとこことここの間の中間色、ヌードベージュみたいなカラーが欲しいなって思うのと、赤も結構欲しい人いるんじゃないかなと思う。あとオレンジ結構今回強かったから、オレンジとこの子の間とかあったら嬉しいんじゃないかなと思います。でもね結構今出てるシリーズで満足してるし、本当にねセザンヌのリップは優秀だと思う。はい、今日も動画最後までご覧いただいてありがとうございます。今日の動画も何か皆さんのお買い物の参考になったら嬉しいです。今日の動画良かったなっていう風に思ってくれた方はグッドボタン、そしてまだね登録されていない方はぜひぜひ登録していただけると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。